我もすぐに戻ってくる。その死をもって我らは家族となるのだ。道を照らしてやれ、花咲く間際の迷える魂たち。待ちわびていたぞ。一度は共に魂を導いたあの女狐。魂たちをあの者から救ってやらねば。死が近づくと死神が見えるというが、これからそうなるだろう。我が子らよ、我が収集品よ、今こそ花を咲かせるのだ。さまよえる魂よ、遊びはここまでだ。ようこそ我が家族へ。我が子らよ、我が収集品よ、今こそ花を咲かせるのだ。我が秘密を知った者、皆無事だとも。守ってやろう。なんと甘美な響きよ。父と呼べ、望むなら。どうだ、悪くないだろう。バクサの監修よ、そなたには己も気づかぬ素質がある。父と呼べ、望むなら。命とは魂の牢獄なり。はあ、そなたの魂には何の価値もないようだ。どこへ行く。道を照らしてやる。悪魔を狩るうち自らが悪魔と化したか、デイン。良い心がけだ。ふん、これでいい。行け、解き放たれよ。眠るがいいカシオペア、そなたの集めた魂は我が引き受けよう。己のざまを見るがいい、愛しい我が子、愛しいベインよ。リベン、砕け散ったな、バラバラに。哀れな迷える魂たち、一人残らず救ってやろう。慌てるな、すぐに戻ってくる。リベン、砕け散ったな、バラバラに。誰一人我が集めし魂の意味を理解せぬ。それゆえ止めることはできぬのだ。哀れな魂をつなぎ止めてやろう。賢いつもりだろうが、女狐はどこまで行っても女狐よ。どこに行く気だ。終わりの始まりだ。魂一つ、いかほどの価値があろう。生きているうちは英雄と極悪に。だが死んでしまえば皆我が子よ。あまり遠くに行くなよ。我もすぐに戻ってくる。終わりの始まりだ。もう逃がさん。聖者にとって我は悪魔、死者にとって我は救世主。死、なんと甘美な響きよ。どこに行く気だ。死からは逃れられぬ。静かに、
新しい家なのだぞ。賢いつもりだろうが、右爪はどこまで行っても右爪よ。故郷を奪ったのは奴らだ、リディア。そのことを決して忘れるな。死よりも美しいものはない。よくぞ来た。ようこそ我が家族へ。迷ったのか。我が導きを求めし者は幸いなり。一度は共に魂を導いたあの女神、魂たちをあの者から救ってやらねば。迷ったのか。死者は魂となり、魂は我が収集品となる。至極当然のことだ。苦しまずに生かせてやる。やっとその魂が意味を持つのだ。もう一度やってみろ。弱虫が虚勢を張っているのがよくわかる。命よ、なんと清く、なんと儚い、未だ咲かぬつぼみのごとし。守ってやろう。はっ。いや、花咲く間際の迷える魂たち、待ちわびていたぞ。ひねくれて怒るばかりの魂、いかにも次男坊よ。見込みがあるな。我のものとなれ。見捨てられし孤独なる魂、存在する意味を与えてやろう。ああ、この再生の麗しき痛み。はっ。待ちかねたぞ。安夫、勇猛なる武将と聞いていたが、正直失望したぞ。普通に叫ぶ声、なんと耳に心地よい。大いなる祝福をもたらさん。いや、噛みつきはせん。あらゆる魂には意味がある。だからすべて集めるのだ。ほう、悪くない。眠るがいい。あとは任せよ、我に。あらゆる魂には意味がある。だからすべて集めるのだ。はっ。我が魔法は命が生まれるよりはるか昔から存在するのだ。いへ。嘆かわしい、カビの生えたような冗談だ。大いなる祝福をもたらさ。仲間のもとに来い。カシオペア、愛と優しさ、そして残酷に魂をもてあそぶ。実に見事だ。アッハッハッハ。待っていたのだ、そなたを。いや、死が近づくと死神が見えるというが、これからそうなるだろう。ああ、案ずるな嫁、
そなたの弟の魂も我が手元にある。痛めつけるのではない、慈しんでいるのだ。そなたの魂には何の価値もないようだ。いたずらが過ぎるな。死の喜びへ、我が導きを求めし者は幸いなり。楽しむがいい。これは魂でも悪魔でもない、なんというおぞましき憎悪の塊。セナ、我が愛しい子、もう十分自由を満喫したろ。さあ帰ってくるがいい。思いは離れるほどに募るのだ。はあ、そうだ、かかってこい。狼よ、なんと小娘に飼いならされているとは、実に哀れな。まるで己の一部を失ったようだ。我が灯籠の中では全ての魂に等しく安息がある。いや、苦痛に叫ぶ声、なんと耳に心地よい。カシオペア、愛と優しさ、そして残酷に魂をもてあそぶ。実に見事だ。この優越よ、死よりも美しいものはない。迷っているな、我に従え。すべての魂は我と共にある。我を疑い始めるまではな。慌てるでない。迷える魂たちよ、家に帰してやろう。待ちかねたぞ。恐れるな、愛しき魂よ、我が収集品となり安寧を得るのだ。魂に自由を。死者は魂となり、魂は我が収集品となる。至極当然のことだ。ヨネ、弟の存在に隠れてしまった兄、その魂に安寧が訪れることはあるまい。子供たちが心配してなければよいのだが。我がいなければ死者はさまようばかり。我こそが彼らの魂に意味をもたらすのだ。はっ、こっちへ来い。ヨネ、弟の存在に隠れてしまった兄、その魂に安寧が訪れることはあるまい。望みがあると思ったか、リリア。残念だが、そんなものは夢でしかない。まるで己の一部を失ったようだ。さまよえる魂よ。甘いな。我が魔法は命が生まれるよりはるか昔から存在するのだ。生きているうちは英雄と極悪人。だが死んでしまえば皆我が子よ。迷える魂がもう一つ。その魂を輝かせよ。そなたは選ばれたな。恐れずともよい。
すべてを導くは自然のことあり。我はその使いに過ぎぬ。その魂に意味を与えよう。噛みつきはせん。ルシアン、その名前、過去に別の世であったか？いや、覚える価値もなかったのだろう。そうだ、かかってこい。よく帰ってきたな、我が愛しのセナよ。ほう、悪くない。いへぇ夢と希望に溢れた子たちよ、来るがよい。生きていては見られぬものを見せてやろう。己のざまを見るがいい、愛しい我が子、愛しいベイビーよ。魂に自由を。案ずるなよね。そなたの弟の魂も我が手元にある。思いは離れるほどに募るのだ。ひねくれて怒るばかりの魂。いかにも次男坊よ。ご飯の時間だぞ。恐れるな、愛しき魂よ。我が収集品となり安寧を得るのだ。すべての魂は我と共にある。我を疑い始めるまではな。我のものとなれ。迷っているな、我に従え。見捨てられし孤独なる魂、存在する意味を与えてやろう。楽しませてもらおう。死の喜びよ。命とは魂の牢獄なり。我がいなければ死者はさまようばかり。我こそが彼らの魂に意味をもたらすのだ。いたずらが過ぎるな。解き放たれよ。故郷を奪ったのは奴らだ、リディア。そのことを決して忘れるな。我は終わりにあらず。我こそが真の目覚めなのだ。狂っている我がか。何も分かっておらぬな。眠るがいい、カシオペア。そなたの集めた魂は我が引き受けよう。皆我を神だと思っている。その程度で済むものか。リベン、仲間に裏切られし、その魂、素晴らしい悲劇ではないか。迷える魂がもう一つ。いや、痛めつけるのではない、慈しんでいるのだ。ルシアン、ルシアン、ルシアン。さあ、誰だったかな。死の花は季節を問わず咲き誇る。そなたは選ばれたのだ。楽しませてもらおう。ルシアン、ルシアン、ルシアン。さあ、誰だったかな。焦らずともよい。
死は全てを祝福する。セナ、我が愛しい子、もう十分自由を満喫したろ。さあ帰ってくるがいい。望みがあると思ったか、リリア。残念だが、そんなものは夢でしかない。生きるとは苦しむこと、そして生き続けるとは苦痛の中に美を見出すこと。魂が5つ全て揃ったぞ。ああ、命よ、なんと清く、なんと儚い、未だ咲かぬつぼみのごとし。皆我を神だと思っている。その程度で済むものか。ああ、この再生の麗しき痛み。いや、ははは、魂一つ、いかほどの価値があろう。もう一度やってみろ。弱虫が虚勢を張っているのがよくわかる。聖者から得たこの残酷さこそ我が喜びよ。生とはすなわち苦痛、そして我こそは甘美なる救済。我が秘密を知った者、皆無事だと。恐れずともよい、すべてを導くは自然のことあり、我はその使いに過ぎぬ。その魂に意味を与えよう。静かな新しい家なのだぞ。すべてを委ねよう。それはどうかな。この優越よ。はあ、行け。我が収集品は家族も同じ。その魂は我が愛しき子らよ。なぜだ、なぜこの世に存在できる、この邪悪なタヌキめが。誰一人、我が集めし魂の意味を理解せん。それゆえ、止めることはできぬのだ。夢と希望に溢れた子たちよ、来るがよい。生きていては見られぬものを見せてやろう。よく帰ってきたな、我が愛しのセナよ。なぜ我を恐れる、噛みつくでもなし。ただ魂を集めているだけなのだが。そうはさせん。あまり遠くに行くなよ。我もすぐに戻ってくる。狼、なんと、小娘に飼いならされているとは、実に哀れな。狂っている我がか。何も分かっておらんな。我もすぐに戻ってくる。奪うに値する魂もあるが、そなたのは違うな。生とはすなわち苦痛、そして我こそは甘美なる救済。聖者にとって我は悪魔、死者にとって我は救世主。往生際の悪い。利便、
仲間に裏切られし、その魂、素晴らしい悲劇ではないか。安夫、勇猛なる武将と聞いていたが、正直失望したぞ。自由を楽しむがよい、狼よ。さらばだ、メギツネ。子供たちは我に任せよ。これは魂でも悪魔でもない。なんというおぞましき憎悪の塊。そうはさせん。やっとその魂が意味を持つのだ。死の花は季節を問わず咲き誇る。死からは逃れられる。その魂を輝かせよ。焦らずともよい。死はすべてを祝福する。味わうに値せぬ命、忍ぶに値せぬ死。哀れな魂をつなぎ止めてやろう。見込みがあるな。バクサの監修よ、そなたには己も気づかぬ素質がある。ご飯の時間だぞ。自由を楽しむがよい、狼よ。その死をもって我らは家族となるのだ。子供たちが心配してなければよいのだが。いや、小さくも強く激しく輝く命のきらめきよ、我がその道を照らしてやろう。慌てるでない。もう逃がさん。甘き王よ、なぜ我を恐れる。噛みつくでもなし、ただ魂を集めているだけなのだが。楽しむがいい、哀れな迷える魂たち。一人残らず救ってやろう。味わうに値せぬ命、忍ぶに値せぬ死。往生際の悪い。どこへ行く。祭りにふさわしい姿だ。眠るがいい。あとは任せよ、我に。それはどうかな。奪うに値する魂もあるが、そなたのは違うな。生きるとは苦しむこと、そして生き続けるとは苦痛の中に美を見出すこと。悪魔を狩るうち、自らが悪魔と化したか、デイン。良い心がけだ。我が収集品は家族も同じ。その魂は我が愛しきからよ。魂が5つ、すべて揃ったぞ。父にふさわしい身なりをせねばな。待っていたのだ、そなたを。必死に逃げる魂を追いかけるのも楽しいものだ。遊びはここまでだ。必死に逃げる魂を追いかけるのも楽しいものだ。甘き王よ。残酷なる苦痛こそ
我が聖者から学んだことよ。慌てるな。すぐに戻ってくる。すべてを委ねよ。小さくも強く、激しく輝く命のきらめきよ。我がその道を照らしてやろう。嘆かわしい、カビの生えたような冗談だ。よくぞ来た。はあ、苦しまずに行かせてやる。甘いな。さらばだ目ぎつね、子供たちは我に任せる。仲間のもとに来い。こっちへ来い。いや、我は終わりにあらず、我こそが真の目覚めなのだ。迷える魂たちを家に返してやろう。ルシアン、その名前、過去に別の世であったか？いや、覚える価値がなかったのだろう。我が灯籠の中では全ての魂に等しく安息がある。なぜだ？なぜこの世に存在できる、この邪悪な狸めが。